教えていただいた仕掛けなんですけど、針がちょっとこういうかかりがいいような形になってまして、下はワイヤーでつないでカットが2つついてます。トラフグってどうやってするの？トラフグってどうやってするの？え、本当に勉強してきたの？ハハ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 ハ。尻尾の先端から針入れて1個目背中側に抜く、でくるんと反対立てて、で次背中からお腹です。でこうまっすぐなります。今までは中層でやってたんですけど、今もあの回転でやります。回転でであの回転であのフグが群れになっていますんで、まあ、それはあの僕があの反応を探してどうぞって感じです。だいたい水深80m、 普通の部分と違うのが、海底から1メーター、2メーター、3メーターぐらいも反応出ますんで、あのカラスマでちょっと大きくやってもらって、上まで振り上げてもらって、ゆーっくりまで行きましょう。そしたら幅広く喋れます。すぐにあのこうやってスッて下ろした後、仕掛け反転してこう落ちますんで、でそうするとすぐこうやって絡まっちゃいますんで、カラスでスッと上げたら腕一瞬止める。で仕掛けが安定したら、かき針がこうある状態でイメージして、ゆー
まだちょっとね X デイという感じではないんですけれども、ただ少しずつ超過上がってきてる感じがするので、まあちょっと今日はまだチャンスがあるんじゃないかなと思っております。頑張っていきます。抜けた。悔しい。
りあえずやった。はい、風が強くなってきてしまったとのことで、あと50分ぐらいで終了です。最後にもう一回チャンスは来るのか。釣りたい。はい、ということで乗降が終了しました。厳しいながらも今日は X デーではなかったんですけれども、社長と私1匹ずつ釣ることができて、リベンジできたので良かったです。またちょっと、調子が良さそうだなとか X デーかなって思う時があれば、チャレンジしてみたいと思います。浦安の方に戻ります。ありがとうございました。押しかけで釣れました。なんか随分ちっちゃくなった。釣ってきたトラフグを3日間寝かせました。今日はいつもお刺身で食べるんですけれども、ひと手間加えて美味しい食べ方で食べていきたいと思います。半身使います。薄皮とか骨とかいらない部分が取れたので、ここに塩をかけます。10分置きます。10分経ったらだいぶ水分が出てきたので、キッチンペーパーで拭きます。アルミホイルとバーナーを使って炙ります。炙ったら冷水に注いで入れます。冷やす。粗熱が取れたのでキッチンペーパーで拭きます。切ります。今日は叩きなので、いつもの薄作りよりは気持ち分厚めに切ります。それでもあんまり分厚すぎるとね、ちょっと食べづらかったりもすると思うので、薄作りの時の2枚分ぐらいの厚さで切っていきます。程よく火が入っててとっても美味しそうです。切れました。今日はトラフグのたたきを作りました。盛り付け背伸びしてこう鶴みたいにしようとしたらちょっとよくわかんなくなっちゃったんですけど、プルプルしてるのがいつもはポン酢につけて食べるんですけど、今日はちょっとあのポン酢のジュレを手作りしてみました。ただポン酢にゼラチンとお湯を入れて固めただけなんですけど、こういう食べ方をしてみたいなと思ってこういう盛り付けになってます。それでは早速いただきます。今日は生ビールで乾杯。勝利の先ですよ。はい、こんな感じでジュレになってるので、しっかりね、薬味と一緒に食べることができます。うまもう一口。そのままで食べても塩味が効いてるのですごく美味しいです。今回トラフグ釣り2回挑戦して、1回目撃沈して、2回目なんとか1匹釣れて、こうして今食べられているわけなんですけれどもね、あの毎年行くと年々初心者の方も挑戦している方が増えてきているように思います。本当に宝くじのような、ちょっと運要素の強い釣りではあるんですけれども、釣れたら本当にあのとっても美味しいフグにありつけますし、私もまだまだね、白子を食べれてないですし、ちょっとあの調子が良くなったらまた挑戦したいなと思っておりますので、皆さんもぜひ、まだ今年 X で来ていないので、あのトラフグ釣り挑戦してみてください。ということで今回は以上です。またね。ご視聴ありがとうございます。ちーちゃんフィッシングクラブでは関東メインフィールドに日本全国四季折々の船釣りを発信しております。この動画が面白い、また見たいと思ったらグッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。インスタグラム、フェイスブック、ツイッターもやっておりますので、そちらもチェックしてみてください。また釣り場でお会いしましょう。またねー。